はい、どうもマノチです。よろしくお願いします。栄冠9やっていきましょう。よし、やっていくぞ。今日は、秋ですね。同大会1回戦、ヤクモ水産前評判 D、 頑張っていきましょう。勝ちましょう。これ勝ちたいね。コンタくんと、葵くんに、なんだっけ、お褒め買ってきて、使ってあります。これはもう4番ワッキーだ。なんかあれだな、1日やってないだけで、まあ、動画はね毎日ちゃんとアップしてると思うんだけど、1日やってないだけですごい久々な気がするな。うん、問題ないかな。よし、ちょっと待ってよ。右投げか。東のりがね、左打ち得意なんだけど、左打ち？左投げ得意なんだけど、左ピッチャーね。全然喋れない。全然喋れないや。なんだろうな、午前中ってのは良くないのかな。あんま口が回んないな。第1回戦の模様をお届けしてまいります。勝ちましょう。一塁側さくら、三塁側ヤクモ。拍手に送られて、お願いします。なんか阪神みたいだな、あの子かっこいいな。意外性のあるチームに鍛えられています。頑張ろうね、勝とうね。もうだってあの春に無縁とかっていうよりも、俺秋一回も勝ったことないからね。勝ったことないよね、多分ないはず。いや、いけそうな、いけそうな気はするけどな。そんなに強くないよね。前評判 D にしては弱い方だよね、これは。頑張るべ、なんとか勝とうぜ。よし、すごい。投げた、もう大きく外れました。まずヒット。第2球投げました、低め。向こうのキャッチャーずいぶん目かっちりね。松井がビシッて出て投げました。高めの球、空振り。ワッキー頑張れ、勝ちてーなー。投げました、完全に外れた。ボール、勝ってみてえな、アキ。アキ勝ったことないってのが嫌だよな。よし、レフト交代、フェンス直撃。よしよし、やばっち。脇田、いいバッティングを見せました。さあ、いいぞ。追加点のチャンスを迎えました。2点入ってるぞ。誰だ、誰が取ってくれた。もう龍崎が打点1、東のリモ打点1。いいですね、下位打線で点取れるのはいいね。どうしよっかな、これかな。追い込まれたらミートだな。1、2塁間抜くようなヒット打ってくれれば。第2球投げました、2球目ストライク。ただワッキーに求めてるのは長打ね、何よりも長打。第3球を投げた、直球ストライク。そう、俺ね、来季ね、ちょっとね、作りたい選手が一人いて。投げた、1、2塁間の打球、セカンドコースアウト。惜しい。ダブルプレイ、まあ、ピッチャーなんだけど、左投げのピッチャーが来れば、ちょっとね、鈴木福君を作ろうと思って。すごい投球フォーム綺麗なんだもん。バッターは1年生、石田。今日はレフトフライとセカンドゴロ。マウンド上ピッチャーは北の魔術師、青井。第9投げた、もうこれはわずかに外れています。あれよ、さあ葵くん。第2球、全方向の変化球はね、カウントは2ボールノーストライクです。まあチャレンジはしてたんだけど、もうカウントは3ボールノーストライク。まあ無理だと思うんだよね。まあその覚えることはできると思うんだ。直球、ちょっときついな、このフォアボールで。葵、ストレートのフォアボールを与えます。点滅使うか、上限。
レベル高いのかな、外角行きてん、ちょっと待てよ。レベル高いので行こうか。で青井くんさ、今スライダーか一生懸命上げてんのが、それが3になったら球速いこうかなと思って、なんかね変化量1の変化球を一つ覚えるような感じになって終わりそうなんでね、それは危なすぎるから。次が5球目、投げました変化球、こっち三振。6回のだからもうなんだろう、アンダースローで150キロ目指した方が、今139かなマックスが。だから変化球スライダーが3になった時点で急速に持っていけば150キロはいけると思うんだよね。だってもう1年間もないからね、時間的には。だから変化球スライダー3で区切りつけようと思います。第4球を投げた、ストライク、空振り三振、ボール、ツーアウトランナー2塁という場面で、よし花園くん、今日はファーストフライ。あ、そうそう、花園ってないさ、苗字で、あの実況ネーム。個人的にはね、花園くんはねすごいいっぱいホームラン打ってもらいたいんでね、頑張って。第9投げた、ストレート決まってストライク、パワーが上がったらねガンガン俺は強振させるから、今はミートだ。第2球投げた、見送ってボール、頑張ってくれ。名前だけ6番に任命されたわけだから、外れたボール、頑張って。カウンター2ボール1ストライクです。第4球を投げた、打ちました、三遊間、よし、カード強襲、ショートがフォロー、ナイバッチ、6番ヒットになりました、今日初めてのヒットになりました。持ち前の熱血が力を発揮することになるのか。龍崎さんすごいから、もう素の状態でチャンスだからね。これはどうしましょう、流しでいきますか、引っ張りいきますか、引っ張りいきますか、パワー D か、いやミートだな、ミートじゃない。投げた、インコース低め、頑張れよ。第2球、2球目空振り、なんとかヒット打ってもう1点追加しよう。第3球を投げました、シンカーバー、いいよ、見えてるよ。ここは選びました、カウントは2ボール1ストライク、投げました、打ちました、三遊間、ショートから緑送球、よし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 、ラッキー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 、3対0、セカンドのエラーが記録されます。ランナー2人を置いて迎えるバッターは東野、今日はレフトへの犠牲フライとライトフライ。闘魂使いて使うか、パワーヒッターつくよね確か。さあ投手あふれるバッティングを見せる、フルヒッターか、そっか、すごくね、89まで上がるんだパワー。もうここは強振でしょう、強振でしょう。第9投げました、見送ってボール、頑張れ、ヒット1本。第2球投げました、2球目ストライク、打たないかな打ってくんねえかな、投げました、ストレート、いや投稿ね、パワーヒッターとかついてくれればいいのにね、そしたら弾道無視できるじゃん。カウントは3、やっぱ現状弾道2だからね。第5球投げた、よっしゃ、当たった、いや素晴らしい、パワーを一切感じない素晴らしい人です。初安打、バッターは1年生東堂、最高東堂、ラッキーボーイ使うか、さあラッキーボーイの広角、よし、パワー D あるの、いいじゃん、じゃあ広角もついたしね、強振でいきましょう。第9投げた、決まってストライク、サードランナーちらってみた、頑張れ。第2球ボール、いい、カウントは1ボール1ストライクです。点欲しいな。第3球を投げた、外角ギリギリ、はい、ここがミートな、ミートな、追い込まれました。第4球は打ちました走れ走れ、掴んだピッチャーから一塁送球、アウト、スリーアウトチェンジ。さくらリードで迎える7回、ノーアウト1塁、ノーアウトランナー1塁という場面で、バッターは2年生コンタ、今日はここまで3打数送るぞ、頼むぞバント職人。第9初球送ってきました、惜しい、いやバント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 、
確実に送る。第2球投げた、バントしたピッチャー。うわ正面かよ。2塁フォースアウト、送りバント失敗。まあ、これでワンアウト、ランナーは1塁変わりません。辻君どうしよっかな。持ち前のクセモノぶりを発揮するのか。まあここは流しでいいでしょう。いや攻撃力素晴らしいね。第9球守備から岸だけどね、頑張れ。第2球投げました、ボール。バッターよく見ました、カウンター2ボールのストライク。第3球打ちました、うまい。いやうまいわ。ボールは中継、辻いいバッティングを見せました。今日初めてのヒットになりました。7回裏黄色い線使いますか。黄色い線を背中に受けてやる気もみなぎります。いやもうちょっとな、カードのレベルが高ければいいかったんだけどな。第9投げました、インコース、ストレートは外れてボール。肩越しにランナー見た、投げました、ボール。カウンター2ボール。ちょっと青井くんの調子は分かんないけど、第3球を投げました、多分この感じだとあと1点2点あれば勝てると思うんだよね。次が4球目、投げた、打った、すごい。打球はそのまま伸びていく、ナイバッチ、ホームラン。嬉しいね4番のホームラン嬉しいね。いやーしいぞ。バッターはピッチャー青い。第9球初球空振り。青井くんの打率がちょっと落ちてきたね。第2球投げた、サークルチェンジャー、ボール。理想はあれだよね、青井くんを下位打線8番とかそこら辺に置くぐらいの攻撃力が欲しいよね、チーム全体として。第4球を投げた、三振。低めの変化球にやられました。守備で頑張ってる。バッターは1年生花。あそっか、あと1点だ、あと1点か。第9、いや、まあアウトコース高め、ホールドは結果1球外してきました。そしてそうなったらそうなったで、2球目空振り。あんまり狙っていくっていうのはやめよう。投げました、完全に外れた、ボール。カウントは2ボール1ストライク。頑張れ。第4球を投げました、ボール。いや花園くん名前的にすげえ好きなんだよな。投げました、打った、引っ張った。よし、なんかこうパワーあふれる6番バッターになってもらいたいね。バッターは1年生龍山。初球ストライク来るぞ。第9ランナースタートを切った、打ちました、よし。1、2塁間のあたり、ライト後ろにそらした、走れ走れ、あ無理だ、そんなに走れない。そりゃそうだよな、そりゃそうだよな、大して足はないよな。代打伊順行こうか。まあキャッチャーはね、足立くんなり荒谷くんなりできるし。代打は伊順行。よし、さあラッキーボールの本領を発揮することができるか。いけるぞ。第9投げました、初球空振り。打ってこい、さよなら決めてこい。投球これから2球目、2球目ストライク、バッター追い込まれました。第3球を投げた、1球外してボール。キャッチャーどっちになんだろうな、オートで変わると思うんだけど、足立くんかな。カットボールはボール、カウントは2ボール2ストライク。そういえばあれだって、あ忘れてたな、打った、あのナイバッチ正捕手のサングラス忘れてるな。サクナこの回4点目、7対0出ました。秋初勝利、あざした。いやまあなんだろう、選手のレベルはまだまだ全然低いけど、低いレベルなりにもなんかすごいバランスが取れてる気がするんだよね。なんかやっててね、やっててなんか、うん、バランスが取れてる気がする。コンタクエラー1か。おお、やったな。その持ってる笛は何使うんだ
あれいつもマネージャー笛なんて持ってたっけ。せーのドン、前評判いい。よし勝つぞ。とりあえずあれだな、まずは正捕手サングラスをつけないと。そんじゃ、今回ここで終わりますか。明日は、白老農業戦、前評判いい、頑張ります。白老農業やってるね、同大会。それこそ秋か、秋の同大会だな、この感じは。9月の15、負けてるね、6対1で。あ、今日夏は勝ってんだ、6対2で勝ってんだね。どうでもいいけど小樽東と超やってるね超やってるね、小樽東とね。よっしゃ終わりましょう。はい、明日も頑張っていきましょう。そんじゃ、終わります。バイバイ。